친구잖아. 하이, ありがとうございました。どの場面を見ても彼らの動き一つ一つにキャーキャーっていう歓声が湧くのが面白いななんて思いながら見てたんですけども、今のねこの映像がフレンドシップってついてましたが、すごくお二人仲良さそうですよね。 VTR 見てると実際も本当に仲がいいんですよね。あれ、いやはいと返事をしてくださっただけなんですけど、じゃああえて聞きますけども、お互いのことをこういう人だというように皆さんに紹介していただきたいんですね。まずはじゃあキュジョン君から見たヨンセン君、どんな人ですか？영생이 형을 안 지 이제 7년이 넘어갔는데 굉장히 같이 있으면 그 옆에 있는 사람을 편하게 해주는 성격이에요. 처음 만났을 때는 약간 차가워 보인다 해야 되나, 그런 약간 인상이 없지 않아 있었는데 알고 나면은 알고 날수록 더 알면 알수록 굉장히 따뜻하고 남을 배려해주는 그런 사람인 것 같아요. 그리고 영생 형의 가장 장점은 동안이 아닐까 싶네요. 僕はですね、ヨンセンさんと知り合ってからもう7年以上になります。いつも一緒にいると本当に一緒にいる人をこう楽にさせて、リラックスさせてあげられるようなそういう人だと思います。最初に会った時はですね、こう第一印象は冷たく見えるかもしれないんですけれども、本当によく知れば知るほど心の温かい、そして思いやりのある人です。そして何よりもこの童顔がやはり特徴だと思います。なるほどなるほど、そうですか。そういうふうにキュジョン君はヨンセン君見てる。じゃあ逆に今度ヨンセン君からキュジョン君はこんな人だと思うというのをちょっと皆さんに紹介していただいていいですか？見てます見てます。はあ방송 이미지 빼고 얘기하는 거예요? 아니면 방송 이미지 포함해서? テレビで見せるイメージ通りに言った方がいいんでしょうか、それともそれ以外のイメージで言った方がいいんでしょうか。そうですか。できればそれ以外のものがちょっと聞きたいような感じがしますよね。그럼 너무 좋은데요? 그러면 そしたらもう本当にいいイメージしかないと思いますと今ギジョンさんがおっしゃいましたけど。 얘기 끝나면 바로 사람들 나갈 텐데. もうこんなに早く話が終わっちゃったらもうお客さんすぐに帰っちゃうと思いますけど。どうでしょうか。 정말 이 질문은 항상 많이 받아서 항상 똑같은 얘기를 했던 것 같아요. 다 들어본 적 있을 것 같은데 정말 배려심이 많고요. 네. 그리고 아래? 그리고? 농담이고요. 정말 배려심도 많고 무엇보다 뭐 규정이는 내가 방금 뭐 사람을 편안하게 해준다고 했는데 솔직히 저는 좀 불편하게 하는 게 있어요. 원래 약간 사람을 불편하게 만드는데 그런 거를 이 친구랑 있으면은 편안해져요. 정말 사람 얘기도 이렇게 귀 담아서 잘 들어주고 또 말도 이렇게 같이 맞장구도 잘 하고요. 네. 기가 막히네요. 네. 와. そうですね、お互いについて紹介をするという質問は本当によくあるんですけれども、いつも同じような答えになってしまっているかもしれませんので、こちらにお越しの皆さんももう聞いたことあるという答えになってしまうかもしれません。まずグジョン君はとても本当に思いやりの深い人で、そしてというふうに繰り返した後に冗談ですとおっしゃいまして、そして、また思いやりが本当に深くて、何よりもですね、先ほどギュジョン君は僕のことを紹介するときに僕が相手の人の気持ちを楽にしてあげる人だというふうに言ったわけなんですけれども、実はですね、自分は相手に気を使わせてしまう部分が自分にはあると思っています。でもギュジョン君と一緒にいると本当にギュジョン君は相手のことを楽にしてくれる、そんな人です。そして相手の話をいつも耳をちゃんと傾けて聞いて、そして相槌も本当にうまく打ってくれる、そんな本当に素晴らしい人です。ああ、そうですか。お互い褒めちぎっててなんかいい感じ、本当に友情だなっていう感じがしますね。
それを聞いてキジョン君すごく嬉しそうですね。 네. なんか照れちゃってるんですかね。いいですね。 네, 평소에 서로 이런 얘기 잘 안 하니까 네. 이런 질문 받으면 굉장히 쑥스럽고 그런 것 같아요. ねえ。はい、いつもこういうことは面と向かっては話さないので、こういう質問があるとちょっと照れくさいですね。そうですか。そんな照れくさいお二人がですね、頑張って、セブ島で撮影をしましたね。先ほども短くフレンドシップというタイトルでご覧いただきましたが、まだ続きがあるということですので、そちらの方 VTR ご覧ください。どうぞ。 사람이 사람에게 반한다는 건 왜일까? 누군가 그랬다. 사랑은 그 자체로 고난이라고. 어디 가? 데이트. 나 그 애가 많이 좋아. 그래서 가기 전에 내 마음을 전하고 싶은데 네가 좀 도와주라. 너는 항상 내 곁에 있어. 눈을 감아도 있고 눈을 떠도 있어. 그런데 너는 나를 바라보고 있지 않아. 넌 매사에 그런 식이야. 좀 하다가 안 되면 포기해버리고 힘들면 놔버리고 마음을 담아 보여주는 게 그렇게 어려워. 우리 친구잖아. 사랑은 열정이라고 생각해. 자, 이제 네 차례야. 素敵でしたね。皆さんいかがでしたか。サマー&ラブというようなタイトルがついてたわけなんですけども、ここで一人の女性が登場しますね。さっきからですごく気になってたんですけども、あの女性が通った時にプールに入っていた2人がわって見とれちゃうシーンがあるじゃないですか。あそこでヨンセン君が髪をぐしゃぐしゃって自分でこうやるんですね。あれはアドリブですか、それとも決まってたんですか。 원래 저 촬영이 대본에 없었거든요. 근데 갑자기 생겨서 감독님이 지시를 했어요. 보고 놀라는 모습을 너희들 마음대로 표현해봐라. 아, 네, 애드립이었다는 얘기죠. 아, 네네. あの撮影にはですね、もともと台本がなかったんですけれども、急に突然できたんですけれども、でもですね、監督の方から指示があったんですね。女性が通り過ぎてそれを見て驚いた表現、心の通りに表現しろというふうに言う指示があったわけなんです。ですので、すなわちアドリブであったということになると思います。 じゃあヨンセン君は素敵な女性がいると頭を抱えてうわーってああいう表情をするってことですね。 저는 정말 마음에 드는 여자가 있으면 쳐다보질 못합니다. 僕は本当にこの人はいいなという思った女性がいたら、もう見つめることすらできません。 あ、そうですか。それでさっきからどこを見ていいのかわからないでキョロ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 してるわけですね。 아, 그런 거죠. はい、そうですね。そういうことでしたか。なんか話を聞いてる時のヨンセン君の口元とかね、顔がすごくチャーミングだなと思いながらね見てました。今アップですけどもね、そこら辺も皆さん今日は楽しんでいただきたいと思います。 아니 입술이 지금 여기 아랫입술이 그 뭐지? 건조해요. 이 사람이 며칠 전부터 그래갖고 입술이 자꾸 말라서 네. 네, 입을 자꾸 움직이게 되네요. ねえ。
はい、数日前からなんですけれども、とても乾燥していまして、下唇がとても本当に乾燥しています。ですので、ずっと口がこう動いてしまいますね。水がありますんで、ぜひ水もねたまに飲んでいただきながら、はい、飲んでますいいですね、この喉仏の感じね。あ、膨らみましたね、可愛いですね。はい、こういった姿も皆さん楽しんで、早く飲み込んでいただきたい感じがしますけども、はい、味わってますね。はい、飲みましたごくんはあ、いいですね。いろんな表情、かなりリラックスしてらっしゃるなっていうのが分かると思いますけど、楽しんでいただきたいと思いますが、さあ、このようにDVD 楽しそうに撮ってらっしゃるんですけども、どうですか、恋に、サマー&ラブということで女性が出てきて恋が始まるのかなっていうような感じなんですけども、キュジョン君は実際恋したらどんな風になっちゃう人ですか？もし彼女ができたらこれをしてあげたいとか何かありますか？はい、なんか嬉しそうに想像してますね。저는 그 좋아하는 사람이 생기면은 그랬던 것 같아요. 굉장히 원래 소극적이고 그런 아이로 자라왔는데 네. 어릴 때도 그냥 좋아하는 친구가 생기면은 어린 마음이어도 먼저 다가가려고 하고 굉장히 그리고 그 여자를 향해서 늘 먼저 다가가던 그런 사람인 것 같아요. 네. 그리고 여자친구가 생긴다면 정말로 이렇게 놀이동산에도 한번 가보고 싶고 동물원 가보고 싶고요. 그렇죠? 꼭 그래 보고 싶어요. 사람 많은 거리도 한 번쯤은 가보고 싶고 그러네요. 아, そうですか。ねえ、はい、僕はですね、子供の頃からですね、少し消極的なタイプだったんですけれども、でも好きな人、いいなと思う子ができたら、幼心にもその女の子に対して近づこうとしていた、そんな子供だったと思います。今はですね、彼女ができたら、好きな人ができたら遊園地ですとか動物園に行きたいと思っています